VMware 本社 VMware Inc. はアメリカカリフォルニア州パロアルトに本拠を置くクラウドコンピューティングと仮想化の IT 企業である IT の仮想化市場において世界一のシェアを誇る製品やサービスを開発販売しておりソフトウェアベンダー全体としても世界第5位の売上高である VMware 社は1998年にアメリカで設立 2004年に1月に MC コーポレーション参加になり、2007年8月にニューヨーク証券取引所で株式公開。2021年11月にデルテクノロジーズから分離して独立した企業となる。日本法人である VMware 株式会社は2003年に設立された。1999年、世界で初めて X86 仮想化のソフトウェアを提供した企業である。 以降、X86 が標準的な技術となると、シェアを急速に拡大した。現代の業務用、IT システム環境では、サーバーやクライアント、ネットワーク、クラウドなどを仮想化することが一般的となっているが、その仮想環境を構築する際のデファクトスタンダードとして用いられるのが、VMWare 製品群である。IT 基盤製品が中心であるためシステムの、 画面には存在が現れずシステム利用者が直接 VM ウェア製品を目にするケースは少ないないものの日本においてもほぼ全ての企業の IT システムで採用されている現代の IT システム環境において VM ウェア製品群は非常に幅広い形で利用されているオンプレミスで構成するプライベートクラウドだけでなくパブリッククラウドへの対応も進んでおり VMware Cloud On AWS、Azure VMware Solutions などを例として、パブリッククラウド上に VMware 製品群を乗せた形でサービスとして利用することも可能になっている。パブリッククラウドオンプレミス併用環境やマルチパブリッククラウド環境においても複数の環境を統一した形でシステムの運用性や過半性、可用性を確保することが容易となる。また 特定パブリッククラウドサービスの障害や終了、サービスや料金の改定への対策やリスクヘッジを図ることができるのも大きな導入メリットである。さらに、オンプレミスからパブリッククラウドへの移行にあたっては、どちらの環境も同じ VM ウェア環境で構成できるため、オンプレミスで利用しているアプリケーションの回収が必要なくクラウドサービスに移行。 回帰できるなどのメリットがあり、あらゆるクラウド移行リスクを大幅に低減することができる。また、クラウド上で利用する形だけでなく、Microsoft Azure、ニフクラなどを例として、クラウドサービスの構築やサービスの基盤としても、VMWare 製品群が多く用いられている。主要なサービスとしては、クラウドコンピューティングの VMWare Cloud On、AWS や、 クラウドディザスタリカバリの VM w a r e クラウドディザスターリカバリー他社提供となるが Azure VM w a r e ソリューション Google クラウド VM w a r e エンジンなど製品としてはサーバー仮想化の VSphere ス,ストレージ仮想化の v n 運用管理の VRIZE ネットワーク仮想化の NSX デバイス管理制御統合ワークスペースのワークスペースン、デスクトップ仮想化の Horizon エンドポイント検出応答のカーボンブラックなど、米国本社の企業名は VMWare Inc. 日本法人の企業名は VMWare 株式会社である。製品名は同社の名を冠した VMWare v i s p h や VMWare NSX 運用管理系製品の場合、VMWare b r i l l i o などである。多数の製品があり、二千二十一年三月時点の主なラインナップは、 以下の通り、2013年時点で、全世界で、フォーチューン100のべての企業を含む40万社以上で採用されており、仮想化製品のスタンダードとして、世界中で広く使われている。国内では日経225の93%を含む7000社以上の企業で採用。世界第5位のソフトウェアベンダーでもある。ビカ、VCP、ビキャップ、ブシックスと、 ランク分けされ、後者になるほど難易度が高く、各製品分野や製品バージョンごとに提供されている。日本国内の技術者の場合は日本語での受験が原則可能な VCP の取得を目指すことが多い。B-CAP は英語での試験で、デプロイ試験に関しては実環境操作となり難易度が高いため、VCP 取得者の中でも B-CAP 取得率は3%以下と言われている。 資格の有効期限については VCP に対して取得より2年間となっていたが2019年に有効期限が撤廃されすべての資格で無期限となった。すでに期限切れで出向していた場合もロールバックして再度有効となる。また各資格の取得に向けた教育サービスが提供されている。ありがとうございます。